Bueno, badirudi gaur honek ez duela funtzionatu egin nahi. Bueno, y para alguno con Getor de este Chaplin kanalera, un Getorre One Piece Pirate Warriors lau. Honetara, zuzeneko honetan, bueno, kamak ez du funtzionatu nahi. Beraz, bueno, ez du denborarik galduko eta orain sartuko gara, itzuliko gara Sabaody irlara 2 urte igaro ondoren Gasto Txapelak banan du zirenetik, eta hemen ikusten dugu Nico Robin eta Chopper pantailan eta jarraituko dugu abenturarekin.サボ、これで俺たち兄弟なんだな。エースの意志は俺たちが継いでいくんだ。ルフィ、そろそろ。ああ、今行く。あれからもう2年か。心残りはお前の夢の果てを見れねえことだ。だけどお前なら必ずやれる。俺の弟だ。よし、行くか。Mundu berrira. Nam. 商談成立。頂上戦争から2年、世界情勢は大きく変化していた。海軍本部元帥戦国が職を辞し、新たに赤犬が元帥に就任。それに先立ち、赤犬と決闘し敗れた青生地は海軍を去った。また白ひげの死により空席となった四皇の一隻には、白ひげの能力を手に入れた黒ひげが収まり、日に日に勢力を増している。かつて超新星と呼ばれていたルフィと同期の海賊たちは、今や最悪の世代と恐れられ、すでに新世界で名を挙げているものもある。一方、頂上戦争から沈黙を守っていた麦わらの一味は、ルフィのメッセージ通りそれぞれ修行に励んでいた。ルフィ自身もレイリーの教えにより覇気を習得し、大きく成長を遂げる。約束の地シャボンディ諸島で一味は再会の時を迎えようとしていた。La base no aurrera. みんなはまだついてないのかしら。見つけて合流しないと。ニコ・ロビンの目撃情報があった。しらみつぶしに探せ。海軍に出くわしちまうとはな。昔のままじゃねえ。
gioco trovato ilどうやら海軍が辺りを警戒してるみてえだ。気づかれる前にみんなを探そうぜ。 Vale, yo puedo hacer. 珍しい生き物だな。俺たちの船でペットにしてやるぜ。俺はペットじゃねえぞ。なんでこんな追いかけてくんだよ。俺は先にサニー号へ向かうからな。もう待ってるやつがいるかもしれないし。仲間が集まったらすぐに出航できるようにサニー号の周りを安全にしといた方がいいんだ。ルフィが心配で来てしもうたが、やはり海軍が警戒を強めておるようじゃな。海賊麦わらの一味を確認しました。至急応援を願います。とうとう来たか。いつか必ずこの島に再集結する日が来ると分かった。
手はあの麦わらだ。パシフィスタを出すぞ。あいつは2年前にパシフィスタの相手はわらわに任せよ。俺たちあの麦わらのルフィの仲間なんだぜ。俺たちに偽物がいるみてえだな。さらに起こされると海軍が来ちまうぞ。久しぶりじゃねえか。道なえたな。男たち夢と感動を乗せて動き出したあいつの名はアーマード。俺フランキン、ビーム出んのか、ミサイル出んのかよ。武器だけじゃねえ。この体にはたくさんの機能があるんだ。メカ語尾にメカってついたぞ。Ese, seguin. Oigan a mí, Iepa Renki, ba, bueno, ongi doa hemen kanalari apur bat bizitzen aten, eta horretarako, ba, bueno, laskutza duen jarraituko ditugu. Eta, bueno, hasi berriak gara hemen, eta, bueno, entzaz derlo nahi. Beste egunean moduan kapitulu hauen bukatzen. Gainera, asteazkenean kokober baten DLC bat etortzen denez, aprobetxaten dut denbora hau bentsat. Balik eta gehien aurratzea One Piece Pirate Warriors hau.
A ver. Gero begiratuko dut hori, Itxar. Frankie non dago. Vale, hago con unir a ni esango nuke gehiago dela Dynasty Warriors, baina Dynasty Warriors jokatu dudalako. Legend of Zelda ez dut frogatu. Hemen, bizitza buruan.
Suposatzen dut hiru horien gana joan beharko naizela. Vale. Eta pentsatu Kanko gila da gure aliatua dela, baina joango da misioak egitera eta punto bloke.海賊狩りのゾロ、やはり生きていたんだ。捕らえろ。夢を探してるだけだって次々と海軍が現れやがる。ああ、それベティゴレスガルドリンね。あれはゾロかしら。早く合流しないと騒ぎが大きくなって海軍だらけになる。最高のラストライブだったぜ。マネージャー、今までありがとう。待てブルック、引退されちゃ商売上がったりなんだよ。ブルックが誰かに追われてるみたい。早く助けてあげた方が良さそうね。Wassenbrücken gana.
せたことないわよ。感謝しますよ。お久しぶりですね。この島に本物のレディーが生息してる。I need ready。待ってて、ラムさん。ロビッチは。Vale, vas a ser un engaño. これはサニーか。サニー号には向かってるみてえだが、様子がおかしいぞ。あれは生身の美女。海賊麦わらの一味を確認しました。至急応援を願います。救出しないと手遅れになるわ。麦わらの一味、まだ深くできません。2年前とは比べ物にならない強さです。当然だ。奴らを舐めすぎてねえか。とにかく海が行くまで耐えろ。見苦しくあがいてみようじゃねえか。Vale, voy a censurar Orengana.
私は優しくないわ。行くぞ。見えねえな。こっちじゃなかったか。俺は一体どうしちゃいられねえ。3人を急ごう。あれはナミスワン。開いたか。あれはナミスワン。開いたか。おーい、みんな集まってるか。Vale, Ortigués. Pues Betty galtzen da.
ゾロを一人にしない方が良さそうね。また迷子になったら困るし。そっちに船はねえって。三里号はあっちだ。もう迷うなよ。360ポンド砲清流流水一部軍海軍の意地を見せてやる。Ez benetan, Zororekin eta Frankiren misioan izan da momentu bat asko esperantzialen. Falta de una luz izango dela. Ez, luz izango da, luz da.なんだ、意外に近いじゃねえか。ゾロ一人じゃたどり着けてねえだろ。送り届けてくれて助かった。ルフィ一人ね。どこにいるのかしら。騒がしい場所がいくつかあるな。ってことだ、そのどっかだろ。360ポンド砲
一味を出港させるな。あいつはワイが捕らえる。あいつよりも先にルフィを見つけた方が良さそうだな。船を出せねえな。攻撃準備完了。渡れ。わらわは死ぬのか。わらわのために働くのは当然のこと。2年前と違う。お前は正式に海兵になったんだ。お前をここで捕らえる。2年前と変わったのはこっちだって同じだ。ここまでだ。A ver. Rápidamente. A ver, Renki. Joko ez dakiten Irule Warriors moduan edo Dynasty Warriors. Nisango nuke dela Dynasty Warriors beste jokoa ikusi ez dulako. Eta zi barko gara berriro. Ez dakita nada jugatuko naminekin edo ez.みんなはまだついてないのかしら。見つけて合流しないと。
Gauza da jokatzeko beste pertsonai batekin utzi beharko nintzatekela apropos galtzen. Joango gara zuzenean, oien bila. いきなり海軍に出くわしちまうとはな。昔のままじゃねいい加減諦めてくれないかしら。あら、久しぶりね。海軍がいるみたいね。増援を呼ばれる前にみんなを見つけましょう。珍しい生き物だな。俺たちの船でペットにしてやるぜ。俺はペットじゃねえぞ。なんでこんな追いかけてくんだよ。何よ嘘って。ちょっとたくましくなっちゃって。そうだぜ。悪いが俺はおめえとチョッパーとの弱小塗料は卒業だ。何が起きてももう同時。そんな戦士に俺はなったのさ。踊るか。助かったぜ。元気だったか。どうやら海軍が辺りを警戒してるみてえだ。気づかれる前にみんなを探そうぜ。仲間が集まったらすぐに出航できるようにサニー号の周りを安全にしといた方がいいな。ルフィが心配で来てしまったが、やはり海軍が警戒を強めておるようじゃな。海賊麦わらの一味を確認しました。至急応援を願います。とうとう来たか。奴らはいつか必ずこの島に再集結する日が来ると分かってる。相手はあの麦わらだ。パシフィスタを出すぞ。あいつは2年前の。パシフィスタの相手はわらわに任せよ。俺たちあの麦わらのルフィの仲間なんだぜ。私たちに偽物がいるみたいで、騒ぎを起こされると海軍がやってくる。久しぶりじゃねえか。見違えたな。
先にサニー号へ向かうからな。もう待ってるやつがいるかもしれないし。茨の一味か捕らえよう。やばい、海軍だ。ずらかるぞ。私は優しくない。刺された。ごめんなさい。Hola, Wassen.男たち、米と感動を乗せて動き出したあいつの名はアーマード。俺なあ、フランキー、ビーム出んのか？ミサイル出んのかよ。武器だけじゃねえ。この体にはたくさんの機能があるんだ、メカ。さらにメカって何だぞ。抜き雲。今逃げ出せばいいんですよ。これで準備は万端だぜ。海賊狩りのゾロ、生きていたんだ。捕らえろ。船を探してるだけだってのに、次から次へと海軍が現れやがる。あれはゾロかしら。早く合流しないと騒ぎが大きくなって海軍だらけになるわ。最高のラストライブだったぜ。マネージャー、今までありがとう。待てブルック、期待されちゃ商売上がったりるんだよ。誰か追われてるみたい。早く助けてあげた方が良さそう。お前がいなきゃうちの会社は終わりだ。カバローズソウルキング、ちょっとやばいですって。はい。2年ぶりによろしいでしょうか。2年前も見せたことないわよ。消えてる。糸
ち感謝しますよ。お久しぶりですね。この島に本物のレディーが生息してる。I need ready! 待ってて、ナミさん。ロビッチはあれは3時か。サニー号には向かってるみてえだが、様子がおかしいぞ。あれは生身の美女。海賊麦わらの一味を確認しました。地球応援を願います。救出しないと手遅れになるの。麦わらの一味まだ捕獲できません。2年前とは比べ物にならない強さです。当然だ。奴らを舐めすぎてねえか。とにかくアイナ行くまで耐えろ。安全しろ。俺が言ってこうしちゃいられない。3人を急ごう。あれはロビッチは久しぶり。見苦しくあがいてみようじゃねえか。おーい、みんな集まってるか。
ドールレインテンポ糸エッグランダーボルトテンポよし終わり。son unas horas.サニー号は見えねえな。こっちじゃなかったか。ゾロ一人にしない方が良さそうだ。また迷子になったら困るし。そっちに船はねえって。サニー号はあっちだ。もう迷うなよ。海軍の意地を見せてやる。
してえじゃねゾロ一人じゃたどり着けてねえだろ。送り届けてくれて助かった。そこまでだ海賊ども。ルフィ一人？どこにいるのかしら。騒がしい場所がいくつかあるな。あいつのことだ。そのどっかだろ。ビワラの一味を執行させるな。あいつはワイが捕らえる。あいつよりも先にルフィを見つけた方が良さそうだな。部屋は俺の邪魔すんのか。レインテンポイートエッグサンダーボルトテ
わらわは死ぬのか。さっさと大将を倒さねえと船を出せねえ。攻撃準備完了。2年前お前は正式に海兵になった。お前をここで捕らえる。2年前と変わったのはだって同じだ。Killing no es guerrero. Namekin borrokatzea zentamaren kontrarela
Pistääkö se suoraan kyllä,助かった。礼を言うぞ。攻撃を始めよう。わらわが止めてやろう。終わりよ。誰じゃ。わらわの通り道に砲弾を撃ち込むのは。海賊女帝撃ち方やめ私は優しくないわよ。目まぐるしい成長を遂げる。A ver. Uchi vaquean, tío.
Maru madarikatua. Pista gehiagi daude hemen, Maru madarikatua.痛かったらごめんなさい。おいさ私は優しくないわね。サンダーボルトセコ終わりよ。
だが問題なさそうだな。Es que oso visita útil daukagu.
Vale. Azkena lortu dugu. ほんじゃな、お前とはまたどっかで会いそうな気がする。ベイリー、2年間本当にいろいろありがとう。早く行け。ベイリー、俺はやるぞ。海賊王に俺はなる。行こうか。じゃあエリー、行ってくる。ああ、Sufritu también lortu dugu. 頂点まで行ってこい。ロジャーどこの誰だお前は。ロジャー、全てが必然であるかのように円はやおら形を成していく。とかくルフィはまた一段とあの帽子がよく似合う男になった。みんな揃った。出航か、ナミ。ええ、どうぞ船長。じゃあ野郎ども、2年間も俺のわがままに付き合ってくれてありがとう。出航だ。やるじゃない。Por aquí. Bueno, Nami frágil. Robin Levi, Ranky, Brock. Then I will see. Oh, you're already inside. Rosa la voz. 2年間の修行を経て大きな成長を遂げたルフィたち麦わらの一味。魚人島を経由し、ついに新世界の海へと漕ぎ出す。航海中、緊急信号を受信した一味は発信元を追ってパンクハザードと呼ばれる島に上陸した。同じ頃、新世界の海軍基地に所属を移したスモーカーとタシギも上陸。ルフィたちを追う中で謎の研究所にたどり着く。先んじて研究所に侵入していた一味の前に現れたのは金右衛門と名乗る和の国の侍だった。拙者、この島に息子を助けに来た。
桃之助という子を知らぬか。桃之助の捜索を手伝うことになったルフィたち。その途中、桜花七部会となっていたトラファルガー・ローと再会する。麦わらや、うちと同盟を結べ。四皇を一人引きずり下ろす策がある。ルフィはこの提案を快諾。一味とローの間で打倒四皇を掲げた海賊同盟が結ばれた。ローは手始めにパンクハザードを支配する科学者シーザーの誘拐を提案。スモーカータシギとの共闘を経てこれに成功する。金右衛門の息子桃之助も無事救い出した一行はローの提案により次の目的地ドレスローザへと向かった。ドフラミンゴはシーザーと組んで人造悪魔の実スマイルを作り、四皇カイドウとの取引材料としていた。ローの狙いはドフラミンゴとカイドウとの取引を潰すためスマイルの製造工場を破壊することだった。シーザーの身柄と引き換えに桜花七部会からの脱退を要求するロー。翌朝ドフラミンゴの七部会脱退が報じられ、本人から連絡が入る。俺だ、七部会をやめたぞ。今から8時間後、北の孤島グリーンビット、南東のビーチだ。シーザーをそこへ投げ出す。勝手に拾え。一味とローはそれぞれの目的を達成すべくドレスローザに上陸するが、ドフラミンゴの返答すべては真っ赤な嘘だったと判明。ドフラミンゴは七部会をやめてなんかいねえ。その島から早く逃げろ、急げ。すでにビーチはドフラミンゴが呼び寄せた海兵に包囲されていた。新たな海軍大将藤虎はローに麦わらの一味との関係を問う。報じられた麦わらの一味の件、記事通り同盟なら黒。彼らがローさん、七部会であるあんたの部下になったのなら白だ。麦わら屋と俺に上下関係はない。記事通り同盟だ。これを聞いた藤虎はローの七部会の称号剥奪を宣言し攻撃を開始。なんとかサニー号に退却したローだが、今度はドフラミンゴの追撃が迫る。ローはサンジたちに次の目的地ゾウへ向かうよう指示。自分がおとりとなってドフラミンゴの注意を引く間にサニー号を脱出させる。一方ルフィたちは工場を破壊すべくドレスローザの町に潜入していた。Tranqui, frogativo. 決めるぜ。Reki saben omenez, bigarren partidan Frank irabiliko dugu. Ega zer moduz moldatzen ari zen. Oi, Rui! あれ。なんだ。レベッカ、冷静になれ。誤った真似をするな。やだよ、私は今日の大会のチャンスにかける。お前に優勝できるような大会ではない。お前はまだ子供だ。私の言うことを聞け。何よ、親でもないくせに。あなたは片足のおもちゃじゃない。待て、やけになるな。すっげえ、おもちゃが喋った。いやいや、これはご客人。お荷物でもお持ちしましょうか。面白い兵隊。いやいやいや、
面白いですかな。いかがかないかがかな。おいおっさん、そんなことより工場についてなんか知らねえか。工場。いえ、全く存じ上げません。そうか。なかなか聞き出せねえな。こっちら早いとこ工場ぶっ壊さないといけねえのに。ちょっと待て。ここでそんな過激発言はタブーだ。ドン・キホーテファミリーの耳に入ろうものなら。おいお前ら、今何と言った。ああ、それ見たことか。怪しい奴らめ、ひっ捕らえる。厄介なことになった。工場の話は後だ。今は目の前の敵を倒そう。いつの間にか周囲を包囲されておる。全員倒されば先へ進めんだろうな。天才、話してたやつ知り合いか。娘のようなものだ。親のいない彼女の面倒を私が見ていた。おもちゃが人間の世話を。やっぱここ変な国だな。Pues en Francia, en mayor. いくら倒してもキリがねえ。あ、お前ら仲間呼ぶのやめろ。ファイヤーボ
したようでござるな。さあ先を急ぐぞ。なあなあ、そろそろ工場について教えてくれよ。どこにあるんだ？確かに工場は存在する。だが私もまだ正確な位置を把握していない。ドン・キホーテファミリーから聞き出すのが一番手っ取り早いか。どこだ？仕方ねえ。迷ったついでだ。あの敵陣でも落とすか。お前、工場の場所教えろ。いや、俺は何も知らねえ。知りたきゃ上官にでも聞くんだな。上官ならフロリーダ・コロシアムに。大会があるなあ兵隊、コロシアムって何するとこなんだ？剣闘士たちによる殺し合いだ。この国ではこんな残酷なショーが日常茶飯事。殺し合いが日常だとこれすぐ恐ろしい国でござるな。いい国だな、ドレスローザ。これも全部ミンゴと工場のせいか。昔は本当に幸せないい国だったんだ。1年前ドフラミンゴに乗っ取られるまで。だがそんな悲劇も今日で終わりだ。必ずこの手でドレスローザを取り戻す。工場の場所教えてもらおう。俺が知ってるのはコロシアムの近くにあるってことだけだ。そうだ、今回の大会の景品
なんとあのメラメラの実らしいぜ。メラメラの実が本当か。本物なのかそれ。どちらにせよコロシアムに向かおう。そこで真実が判明するだろう。ジャック・ザ・ピストル。さっさとかかってこい。Ba ondo segi Kizar. Hemen zuromene tranquilekin jarraituko dut. Vale, mapan agertzen dira.工場はどこにあるのか教えろ。コロシアムの地下にあるとそう聞いたことがあるぜ。これで情報が集まったら諸君コロシアムの地下へと向かうぞ。情報を嗅ぎ回る不定の輩め。ドフィーにアダナス殿は何人たりとも許さねえ。うわ、なんだお前。お前こそ俺たちの邪魔すんな。俺には聞かない。知るか。石だろうと岩だろうとぶっ飛ばしてやる。ファイヤーボール。
A ver, a ver, a ver, a ver. Pica picutara. 思ったよりもやるようだ。ルフィに知らせる必要があるな。これでようやく工場に迎えるな。だな。でもその前に俺欲しい。メラメラの実。エースの能力をどっかの誰かに持ってかれるのは嫌だ。おめえにとっては形見ってことか。チャンスなら逃すな。後悔してもつまらねえ。こっちは俺たちにスーパー任せろ。行ってこい。コリーダコロシアム、一般からの出場受付打ち切りますよ。出る出る、俺が出るぞ。待て待て、その格好で行くつもりか。今朝新聞に顔が載ったばかりだ。変装ぐらいしろ。そっか、分かった。出場登録ですね。お名前は？俺はルーシーだ。情けねえ。Vale. Orain nator. Komuna noa. Bueno, mana vuelta, en veras aburrera. Vale, Joaquín. やるか。A ver, se lo está pasando con Orain. どうぞルーシーさん。選手の控室はこちらです。出番までご自由に。うほー、鎧つけるさ。お、これもいいな。
見ろ、あれは海賊貴公子。しかしなんて美しさ。係の女たちが全員倒れていくぞ。そこの君、あまり防具をつけすぎるなよ。重量制限がある。僕の名はキャベンディッシュ。君は何者だ？俺はルフィ。あ、ルーシーだった。紛らわしいな。本当に君が麦わらのルフィだったら今ここで殺していたよ。なんでだよ。3年前、新世界に現れた美しきルーキーことこの僕に世界中がざわめいた。それがどうだ。わずか1年後、湧き出てくる後輩のルーキーたち最悪の世代が獅子奮迅の大立ち回り。記者たちはもう僕に見向きもしない。だから殺すんだ、目障りな後輩たちを全員。そうか、じゃあな。おい、まだ話は終わってないぞ。めんどくせえやつだったなあいつ。あ、なんだこの銅像。その人に興味ある？誰だ？レベッカ、剣闘士よ。それは伝説の人。コロシアム史上最強の剣闘士キュロスだけど、この国中の誰も彼のことを知らない。はあ、わかんねえ話だけど俺は好きだぞこの銅像。男らしくて。私も好き。そういや、剣闘士ってことはお前も出場すんのか？うん、私優勝商品のメラメラの実の能力を手に入れて撃つんだ。ドフラミンゴを。ミンゴを1回戦終わった時、お互い生きてたらいいね。おい、俺の目は節穴じゃねえぞ。いくら変装しようと俺の経歴に傷をつけた野郎の顔は忘れねえ。麦わら。あ、お前はマロベラミーだ。彼は海賊ハイエナのベラミー。かつて空島へ立つ直前のルフィと戦い敗れた過去を持つ。その後ベラミー自身も空島に到達。ドフラミンゴに莫大な黄金を持ち帰ることでドン・キホーテファミリーでの立場を得ていた。そう、ベラミー。なんでここに？メラメラの実に興味はねえがな。優勝すりゃファミリーの幹部に昇格できる。ドフラミンゴはガキの頃から俺の憧れの海賊だった。やがて来るでかい波を越えるために俺はドフラミンゴの船に乗る。麦わら、もうお前を笑わない。麦わら？もし本物の麦わらのルフィならば君の命は僕がもらう。Ah, vale.
戻ってきたらこの手で切り捨ててやる。この男は目には取らせねえでよ。ほな目が吹け。そうか、君もか。だが僕の獲物だ。ここまで強いなんて。隠しても人気を取るか。こんな情けねえ負け方でメラメラの実を他のやつに取られちまうのか。俺がもらう。誰にも渡さねえ。俺なんか一瞬で潰してやるよ。戻ってきたらこの手で切り捨ててやる。Que después la tembarrúan en vez de acabarse. そうか、君もか。だが僕の獲物だ。隠しても人気を取るか。Puede ir a... Que se muera Barroni. Venga, yo soy Lortuco, tío. Venga ya.
Ja, esatea erreza da, baina... sufritzen nahi naiz, partida... Zonaldea biragazte.戻ってきたらこの手で切り捨ててやる。あの男はおめえには取らせねえでよ。この方が目が不敬。そうか、君もか。僕の獲物だ。ここまで強いなんて。あいつ惚れ惚れするぜ。名を隠しても人気を取るか。麦わら。Venga ya. Es que gehiagi dira niretzat. Oso guzti egin dira. Venga ya. Gorrotuz demora barruan egin behar diren gauza.
しても人気を取るか麦わら。Que pilla la verdad de Angie. ¡Venga ya! こんな情けねえ負け方でメラメラの実を他のやつに取られちまうのか。 Tío, es gorroto y tú de una cosa que me haga.情けねえ負け方でメラメラの実を他のやつに取られちまうのか。 O sea, Picútara. Ba, bueno, laguna, kau izan da dena, espedu guztoko esan zaizule, eta horrengoan gehiago.